黒崎です。ゆうがみです。よくわかんない。適当でやってる。それでやってると思う。あれ、これないもん。お、じゃあ外かな。じゃあ。これ、使えんの使ってる、うん、よいしょ、足が痛くない逃げてる。あ、こう下に行ってるから、あ、これなんですね。こう下だから、うん、あ、すごい、いい。で、これを下の方のやつにさせれる位置が2つあるはず。すげえいや。太くねく。いや、この、これを刺す。ってこと？重ねて刺すんよ、重ねて。はあ。はい、1個のネイルのやつやって、はい、次このでかいものをここぶっ刺してもらっていいですか。はい、2つなんで、はい、今切り取ったやつがこういう感じになって、こっちもこういう感じにちゃんとなくなっているっていうことで、はい、はい、拍手、はい、拍手。そして、はい、設計のやつが、設計というかちゃんとしたリッター、まあ、まあ見本ですよってイメージ的な感じがこんな感じで、はい、ゆうがみができたものを、はい、ででんででんでんでん、はい、こういう感じになりました。はい、はい、パチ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 、はい、ということで、はい、意外にちょっと初めから苦戦しましたね。だいぶ苦戦しましたねでも結構今ね、はい、まあ、コロナ禍っていう時期で、まあ、はい、なかなかできへんっていうものも結構あると思うんで、はい、内装で売っているみたいなんで、皆さんも一回ちょっとチャレンジしてもらった方がいいかなと。で、これあの43ピースの、はい、無人惑星探査機と書いてあるんですけど、一回ちょっと、はい、コマコマしとるもので、一回ちょっと挑戦してもらっていいですか、皆さん。皆さんに挑戦してもらいたいですね、ぜひ。そうですね、ちょっと意外にコマコマしとって、僕的にはちょっと苦手だったんですけどね。いや、僕多分一人やりは作れないです。
ということで、はい、今回なんですけどもこういう形になりました。はい、ということでここで終わりたいと思います。はい、ではまたね。またね。A、どう、コロナ感染防止対策はしていますか？みんな一緒にしましょう。夏バテはみんな。で、ここまで見ていただいた方たちにこの頭聞かせるか、勝てると思ったらグッドボタンか登録チャンネル押してください。よろしく。コメントをお待ちしています。よろしくね。 Thank you.